ようやく来たか。そう警戒するな。別に生徒会の一員としてここにいるわけではない。というか、そこまで好戦的に見えるのか。私はまあいい。実はお前に個人的な興味があってな。少し付き合ってもらえるか。何、ちょっとしたことだ。ホームルームまでには終わる。よし、設定はこれでいいな。悪いが、少しミッションに付き合ってもらいたい。自分のことを言葉で語るのは簡単だが、ガンプラバトルを通じてならば、より雄弁に相手に思いを伝えられる。私はそう信じている。まあ理想論だが、それでも私にとっては千の言葉を尽くすよりも説得力のある方法なんだ。さあ始めよう。お前の実力見せてもらおう。やれる時にやれることをするのが本当の変身、いやガンプラビルダーというものだ。この調子で行くぞ。クエスト開始だ。さあお前ならここからどう動く。
あ、いや、こちらの話だ。すまないな、付き合わせて。しかし、自分で誘っておいてなんだが、まさか一人でここまで来てくれるとはな。いや、助かってはいるが、罠だとは考えなかったのか？信じて、生徒会の一員である私を？それに抗うことを決めたお前がか？意外と大物なのだな。だが甘すぎるな。ユイが知れば叱られるぞ、きっと。ともあれ、時間を取らせた。そろそろホームルームが始まる。早く教室に戻れ。ではまたな。しましょう。誰か敵人はいないかしら。あ、いいところに来てくれたわ。君ならガンプラバトルもできるし、ちょうどいいかな。何その顔は。先生、生徒に信頼されなくて悲しい。まあ、それはそれとしてですね、ちょっとお願いしたいことが。今から至急バトルルームに向かってほしいの。実は授業に必要なパーツとか動画資料があって、その準備を手伝ってもらえないね。先生を助けると思って。その顔は了承ってことでいいわよね。それじゃよろしくお願いします。資料は職員室まで運んでくれればいいから。必要な資料はこれとこれと、あとは。悪いがバトルルームは今使用中。なぜお前がここに。質問を質問で返すとは何事だ。まあいい、私は相田先生に頼まれてな。そういうお前は、あ、いや、そうか、彼女はお前のクラスの担任だったな。ということはお前も厄介事を押し付けられたな。さて、相田先生が求めていた資料はここに揃っているが、実は足りないものがある。あると聞いていたバトルの資料動画がない。まったく、学園の公共物の管理がなってないな。というわけでだ。すまないが、一仕事付き合ってもらいたい。何、いつも通りミッションをクリアすればいい。まあ、それが今後の授業資料となるわけだが、お前の腕なら問題あるまい。こちらの準備は終わっている。さあ始めようか。よし、ちゃんと取れているな。お疲れ様だ。しかし、お前は本当に楽しそうにバトルをするな。正直、見ていて羨ましいと思わなくもない。ユイから聞いているだろ。今のこの学園ではバトルの強さこそが全てだ。皆自らの地位を守るためにバトルする。そればかりに必死になり、楽しさを感じる余裕もない。お前たちが、いや、そのためのチームサイドゼロだったか。録画データのコピーも終わったようだな。この資料は私が職員室まで持っていこう。ではな、期待のルーキー。あれ、噂のサイドゼロじゃないか。ラプラスの盾の森田を倒したっていう。へえ、そうは見えないけどな。なんだか話題になってますね。結構派手なデビューになっちゃったからね。ここだと目立つし、部室に行こっか。あ、すみません、私ちょっと
担任の先生に用事を頼まれていて、クラスのアンケートを回収してこないと。本当に？そうしてくれれば助かるけど。そうだね、それがいいよ。私とマリカちゃんは部室で待ってるから行ってきて。それじゃあお言葉に甘えてありがとう。よし、これでアンケート用紙は全部ね。あとは私が職員室まで持っていくから、あなたは先に部室に戻ってて。そのありがとう、手伝ってくれて。ここにいたか。そう身構えるな、今日は別にお前を粛清するつもりは。いつもこんなやりとりから始まるな、私たちの会話は。森田の話は聞いている。お前たちにもいろいろと迷惑をかけたようだ。すまなかったな、あれは森田自身の不徳、そしてリーダーである私の監督力不足だ。お前たちをどうこうという話ではない。今日はその件ではなく、お前と少し話をしてみたかった。だがここは少し目立つな。向こうのバトルルームに行こう。それで構わないな。2年生会のバトルルームに来るのは久しぶりだな。以前はよくここでユイと、いや何でもない、せっかくだ、一緒にミッションをしないか。森田との戦いでお前がどれだけ腕を上げたか見たい。昔はよくこのバトルルームでユイとバトルをしたんだ。あの頃は楽しかった。すまない、感傷に浸ってしまった。今の言葉を忘れてくれ。私は今でもユイにどんな顔をして会えばいいのか分からなくてな。そこだ、お前の実力見せてもらおう。クエストが始まったが、ものによっては制限時間がある。気を引き締めている。